皆さんこんばんは。福岡市議会議員の糸目正樹でございます。いつも私の YouTube チャンネルをご視聴いただきまして誠にありがとうございます。本日の日付は令和3年11月27日の土曜日、現在の時刻は午後5時でございます。ちょっとだいぶ時間経ちましたけども、改めましてなんですが、皆様の温かいご支援により、先般10月17日に執行されました福岡市議会議員選挙で、2期目の当選を果たさせていただきました。ありがとうございます。で、早速この12月議会で何をするのかということについて今日お話をしたいと思います。議員にとって非常に大切な時間というのがですね、議会の中で与えられる一般質問という時間であります。議会っていうのはだいたい約1ヶ月間開催されまして、12月、3月、6月、9月、この4回のタイミングで議会が開催されます。だいたいこれが定番で、全国割とこのパターンで乗っ取ってやってるところが多いんですけれども、この1ヶ月の間で議員というのはいろんな議案審議だとか、するんですが、質疑とかするんですけども、やっぱりこの議員が自分から自発的に何かその議員としてのいわば見せ場というか、議員活動の非常に大切な部分というのが、この一般質問という時間であります。福岡市議会においては、30分質問をする時間を与えられます。で、質問という名の、要望、とか指摘とか、そういったことをする、時間であります。質問といってもただクエスチョン、これは何ですかっていう質問をするんじゃなくて、これはこうあるべきですよねとか、そういった指摘をする質問という意味での一般質問です。で、テーマは自由です。どういったテーマを挙げても構いません。この議会に挙げられている議案について質問するのよし、全く関係ない話、例えば住民さんのお困りごとを挙げるもよし、ずっとずっとこの福岡市に、ある課題について取り上げるのもよし、テーマは本当に自由です。法律違反さえなければ、何を聞いても、良いというタイミングであります。だからここで何を質問するかということが、いわばその議員にとっての非常に大事な部分でございます。なので、皆さん、議会ダイアリーとか読むときは、まずその一般質問というところを見ていただければ、その議員活動が、どういうふうなものなのかっていうのが大体見えてくるのかなと思います。福岡市議会ではですね、この12月定例会では、12月の8日から4日間にわたって、この一般質問という日が設けられます。大体平均して1日最大で6人登壇する。少ない時で1日4人。っていう感じで推移していくんですけども、この8日の、1人目だから、今回の一般質問の1人目の、順番を、この私糸目が取ることができました。本当に幸先よく、本当に嬉しいことであります。本当にありがとうございます。この順番もですね、基本的には受付順なんです。質問って当然自由なんですけども、通告書っていうのを提出しないといけなくて、で、この通告書というのが、受付順なんですけど、当然、受付開始した時には、複数の議員が、バッティングしてしまいます。この時は、くじ引きをするということになっております。で、今まで私、何度もこの受付開始の時に持って提出はしてきたんですけども、くじ引きでどうもやっぱりうまくいかずに、一番早くて2番目だったかな、っていう順番しかもらったことなかったので、1番になったというのはちょっと今回初めてなので、かなり嬉しいです。今期最初の議会の最初の一般質問、12月8日の9時半から開始しますが、この私糸目が一般質問に登壇をさせていただきます。ぜひアイコム効果でご視聴いただく、リアルタイムご視聴いただくか、インターネット、ここまたリンク貼っておきますが、インターネット中継で、ご覧になっていただくか、もしくは録画でまた後日から、後日、アップされますので、それを見ていただいても構わないかなと思いますので、いずれかの形で見ていただけたらなと思います。そして、その議会に直接来ていただいて傍聴していただくということも可能ですので、ぜひ、お近くの方、遠くの方でも来ていただければ全然傍聴できますので、ぜひお越しください。はい。で、今回の一般質問、取り上げるテーマ3つでございます。まずですね、質
問の順番でいきますと、1番目がワクチン副反応情報の一般公開を、これが1つ目です。そして、2番目が売値下落、経費高騰から農家を守る補助金を、それで3つ目が、市内中小企業への下請け促進政策をと題した、この3つのテーマについて質問をさせていただきます。この1つ目の、ワクチン副反応情報の一般公開をというところはもう言わずもがな、もうこのタイトルだけで大体皆さん分かっていただけるかなと思います。詳しくは当日の質問を見ていただきたいと思います。また答弁の結果とか、また後日できればこの YouTube でもアップしたいなと思いますので、この新型コロナ、武漢コロナウイルスの、集団ワクチンのですね、集団接種やってまいりました。でこの、接種後の経過というものを、市は見てるわけですよ。この結果に関してデータを取ってるけど、実際どうだったんっていうのは、私たちはっきり言って知る術がないんですよね、今のところは、公には。でもですね、巷では接種後その日に亡くなったとか、翌日亡くなったとか、そういう噂が流れてるわけですよ。で、実際これただの噂なのか、それとも真実なのか、話を聞いてみたら、やっぱり真実だそうです。で、実際どれぐらいの人たちが亡くなっているのか、そこをきちっと明らかにしてほしいと。で、私がなんでこういう質問するかと言いますと、ワクチンを打つか打たないかは、あくまで国民一人一人の自由であって、権利であります。何人からも、これを強制される理由はありません。皆様お一人お一人がいろいろな客観的な事実をきちっと捉えて、その上で咀嚼をして、ご自身で打つか打たないかを判断する、皆さんの命のことですから、これは皆さんの責任と、権利でもって判断をしていただく、これが正しい姿であります。しかし今ワクチンは強制しないよと言いながら、だんだん、こう、事実上の強制に近い状態に世の中は、推移していっているんじゃないか。私はそのことをすごく心配しているわけでございます。あくまで、打たないと、決めた人、接種はしないと決めた人、もしくは接種できない人が不利益を被るようなことがあっては、絶対にならないんです。これが私が、お訴えさせていただきたいことでございます。で、行政は、打てと言うんじゃなくて、必要な人にはちゃんと供給できますよ。これは OK だと思いますが、打ったら今までの経過上こういうことがありましたという客観的な事実はきちっと公開して叱るべきだというのが私の考えです。その出てきたデータ、なるべく事実に基づき客観的なデータを出すべきです。そしてそれを見て、やっぱりこれは危ないな、私は打つのやめとこうと判断されるのも、いやー、こういうこともあるやろうけど、でもやっぱり打っといた方が安心だと、やっぱり私は打つ、こう判断されるのも、これはあくまで皆様お一人お一人の自由です。これを何人たりとも犯してはなりません。行政はこの判断をするために、少しでも的確な判断ができるように、正確、客観的な情報を国民、市民の皆様に提示をする。これが行政の責任であると。私はこれを議会で問いただしたい。これが一つ目の質問の趣旨でございます。二つ目の質問ですけれども、皆さんご存知の通り、昨今、ガソリン代の値上がりが非常に、上がっております。今日も先ほど私、給油をしてきましたけど、リッター166円だったかな。非常に高くなってきてるなと。で、当然私もそうですし、皆さんの、その生活がだんだんこう、逼迫をしてきてる、圧迫をしている、そんな状況になっているのかなという心配があります。もちろん、
その生活の件も、こともそうなんですけども、何よりやっぱり苦しい思いをされている。そして、ひいては私たちが将来的に首を絞められてしまうような事態になっているのは農業なんです。農業というのはもう私何度もこの YouTube でも発信させていただきましたが、このコロナ禍にあってですね、飲食店の営業自粛が長引いたことで、売れなくなった、在庫が余った、ということで、売り値が下がってしまって、非常に苦しまれています。そのために生産調整というのも、稲作なんかでもそうですけども、生産調整をされているということで、本当に農家の方々は苦労されております。悲鳴は本当に上がっています。で、これは農家だけの話じゃないんです。農業、食料の生産が滞るということは、最終的には私たち自身の首を絞めることになるんです。それぐらい危険なことが起きているにもかかわらず、そこにさらに追い打ちをかけるように今回、このガソリンの値段が上がっている。そして肥料の値段が上がっている。ということで、経費を今度は圧迫し始めているということで、本当に、ただでさえ悲鳴が上がっているところに、もう一段さらに厳しい悲鳴が上がっているんです。これ本当にね、私ね、怖いんです。で、なんとかですね、行政からですね、少しでも支援をして、一人でもたくさんの農家の方々がこの難局を乗り越えて存続していけるように手を打ってほしい。こういったことをお伝えさせてもらうのが二つ目の質問でございます。そして、三つ目の質問ですが、市内中小企業への下請け促進政策をということでございますが、高架市内への企業誘致というのをかなり力を入れて訴えさせていただきました。一つはそのコロナ禍でそのサプライチェーンの寸断というのが問題になって、やっぱり重要な品目に関しては国産化すべきだというふうに、政府も今経済安全保障という言葉のもとですね、そういったことが進められているわけですが、まずコロナ禍に入って最初に安倍元総理がですね、サプライチェーン対策のための補助金として、中国等々外国に行ってしまった製造業、工場を、拠点を国内に呼び戻していこう。そういった補助金を創設されたわけでございます。で、第1回目の補助金の、募集というのが、令和4年度にその移転が完了するという条件で、設けられましたので、令和4年度、今令和3年度ですので、来年度の終わり、だから、今から1年4ヶ月後ぐらいですね、までに移転完了することを、目的に、補助金出されているんです。だからそれまでの間に、結構多くの企業がその中国に出してた、主に中国に出してた工場等を引き上げてくるわけですよ。で、国内の生産を始めるということで、たくさんの企業が、戻ってくるというのは、間違いないです。それが多いか少ないかは別としてですよ。帰ってくるのはもう採択されている企業もあるので、で、こういった企業を一社でもたくさん、どうせ帰ってくるんだったら、この高架市に引っ張ってきたら、この高架市に雇用が生まれ、そして、税収も上がる。そういった、プラスの効果、経済の面で、絶対プラスになりますので、そういったことを推し進めてほしいということを、昨年の6月議会でお訴えをさせていただきました。で、高架市では、新しく、工場を立地した企業には、固定資産税を3年間、減免する、優遇するという、条例改正を去年9月、実施しました。で、これを売りに、どんどん誘致を進めて、誘致が進んでいるといったことも、その後の議会で、お話を聞かせていただいております。で、今回の質問もこれに続く質問なんですが、大企業たくさんやってきたら、ええことだらけや、誰も否定せんやろと思ったら、そうでもないんですね。やっぱり大企業誘致がなんでええねんっていうのは、やっぱり言われる方は結構いらっしゃるんです。で、特にですね、地元の、中小企業さんの経営者さんから、やっぱりそういうお声をいただいて、ちょっと意外だったんですね。でも、よく考えたら、大企業が来てですね、高架市内に立地する。それで雇用が生まれて、なおかつその事業の中で、地元にいっぱい、いろんな注文をする、発注をする、下請けをする、そういったことをいっぱいしてくれたら、当然市内にもともとある中小企業も潤っていくわけですよね。こういったことができれば、
あの大企業が来るというあの効果が最大化していくわけですよ。でも、あの、私ももともとあの、大手メーカー、あの、八日市の方のね、あの、京セラに勤めておりましたが、なかなかね、あの、特にグローバル企業と言われる企業っていうのは、あんまり地元志向ってないんですよ。やっぱりすぐ近くの工場をなんとか、あの、ひいきにしてあげようかとか、そういう気持ちあんまないんですよ。あの、安ければ、だから言ったら、安ければ中国みたいな遠いとこに行ってでも買う。あの、ね、外国から買う。でもそういう志向なんですよ、グローバル企業っていうのはね。だから、あの、それをなるべく、やっぱりその地元に、いろんな資材品とかを発注促進することを、やっぱり促していく政策っていうのが大事なのかなと思います。で、まあ、ないものを無理やり注文っていうのは難しいんですよ。けどね、よくよくあるパターンが、よくあるパターンが、地元の企業いっぱい、あの、通勤途中にある、いろんな工場あるけど、あそこ何してんやろな、わからん。まあ、いいか。っていうふうになるケース結構多いんですよ。だから、自分の、まあ、近辺にですね、その、立地してる近辺にある工場、企業さんが、どういう技術を持ってて、どういうサービスを展開しててっていうことを、まあ、一手にこう、展示する、情報源があれば、もうちょっとあれですよね。やっぱ遠いところに行って、同じ、例えば同じ値段で同じ加工をするんだったら、遠いところでやるよりは近いところの方が、何かあった時にもすぐ飛んできてもらえるとか、自分がそこの、企業さん訪問するということもできるので、やっぱり便利なんですよ、近い子はね。だから、その、近くの企業さんがどういう技術を持っているのかというのを知る、まず知ってもらうということは大事だと思うんです。だから、ウェブ上であれ、どこか、リアルな、その、スペースであれですね、その、市内の、中小企業さんが、その、弊社はこんな技術を持ってます、こんな加工事例がありますといったことを展示する、そういったスペースは、まあ、あるべきじゃないのかな、ということを、提案させていただきたい。まあ、これは、先般、甲賀市で、開設されました、ビジネスサポートセンター、まあ、これ、商工会がやってますけども、こういうとこを通じてやってもらうのかですね。まあ、甲賀市が直轄でやるのか。まあ、いろいろやり方はあろうかと思います。それはもう執行の方に最適なやり方を考えていただきたいとは思うんですが、まず、この、大企業と地元の中小企業をつなぐ機会というものを作って、で、その企業誘致をしたときに、その経済効果が、最大化する。まあ、もしくはすでにいる大手企業さんからの受注がもっと増えるように、で、そして甲賀市の経済がもっと回っていく。そういったことを促していく政策を、お願いしていく。それが3つ目の、質問であります。以上3点の質問をします。質問時間30分です。私が喋る時間が30分です。答弁は、カウントされてませんので、合計で、まあ、大体平均的に1時間ぐらいはかかるのが、相場です。多い人だったら1時間半ぐらいかかっている人もいます。結構聞くのも体力いるかもしれませんけども、結構僕は大切な3つのテーマを選ばせていただいたのかなと思いますので、ぜひ、ぜひ、皆さん、市議会議員選挙で応援していただいたのは本当にありがたいことなんですけども、ぜひ、議会で何をしているのか、私の議員活動というところをもう一歩踏み込んで見ていただけたら非常にありがたいなと思います。そのための選挙だったので、やっぱりそこまで見ていただく、それが、やっぱり、健全な民主主義を作っていく一歩だと思いますので、ぜひここをやっぱり見ていただきたい。見ていただきたい。本当に見ていただきたいです。はい。まあ、ちょっとくどくど喋りましたけども、今日はこのことをお伝えしたいなと、思いまして、アップをさせていただきました。もちろんこういうオンラインの、形、YouTube の形を通じてもやりますし、そろそろまたちょっと復活させたいなと思いますけど、オンライン座談会、今一度日本を選択する会というのもさせていただいておりますが、これも12月やっていきたいなと再開させていただきたいなと思ってますし、明日1回目やりますけども、糸紡ぎ会という会を講演会の方に作っていただきましたが、まあ自由にですね、まあお茶を飲みながらお茶菓子食べながらですね、まあ政治について話そうやとか、まあいろいろフリーで喋っていこうやと。それで、市政について皆さん考える機会にしてもらいたいな、という時間、そういう機会も、これから設けていきたいなと思いますので、まあ、ありとあらゆる形で皆さんに、市政、そしてその後ろにある国政というもの、いろんな、政治全体ですね、
もあのご理解をいただきたいなというふうにあの思ってますので、ぜひ皆さんのどういう形でもいいのでご参加をいただけたらなと思っております。はい、長々となりましたが本日はここまでとしたいと思います。ご清聴誠にありがとうございます。また次回お会いしましょう。それではさようなら。